春の夜の夢の浮き橋と題して、峰に分かるる横雲の空。この短歌は春の夜の夢から覚めた明け方を歌った短歌です。この春の夜の夢っていうのはまるで浮き橋のように、浮き橋っていうのは仮設の橋、仮の橋、ね、ちゃんとした橋じゃない。それぐらい儚いものなんだよ。ね、春の夜の夢って言ったら儚いものだから、ここで浮き橋に例えてるわけだ。と題して、ね、簡単に途切れちゃうんだよ、この春の夜の夢は。で、その夢っていうのは、峰に分かるる横雲の空。山の峰に吹きつけられた横雲。この横雲っていうのはね、明け方に出てくる横にたなびいてる雲。ね、それがふわっと山の峰に吹きつけられて、左右にふわっと分かれちゃった。ね、自分の夢っていうのも途切れちゃったし、この横雲、明け方に浮かんでた横雲っていうのも山の峰のところでね、パッと分かれちゃった。これちょっと男女の中っていうのを想像させられるような歌だよね。途切れるとか、分かれるとかね。こういうふうに春の明け方、物思いにふける作者の朝に悩んでる様子。それがここの短歌の中で表現されてるっていうわけなんです。